ないなら私が出ます。タキラやっちまうか。力を貸して。あなたから学べとの命令です、久々。みんな自分が信じたいいことをしてる。リーチだぞ。あっちへ逃げましょう。いたぞ。ターゲット発見。ちょっと盾に使うのはなしだ。ターゲットに戻させるのかな。ほらタキナ、見て見て。何です？これだよこれ。やるな、千里を揃えるとは。クライマックスステージ突入。右打ち。クライマックスステージ継続。やるじゃねえか。右打ち右打ち。
ックスステージ継続。そうだ、それでいい。やるじゃねえか。クライマックスステージ継続。作画できないなら私がやります。ようヒーロー。俺とお前は同じだ。慈悲は不要だ。皆殺しにしろ。こんな時にもうちょっと頑張んなさい。やるじゃねえか。クライマックスステージ継続。やるじゃねえか。クライマックスステージ継続。おめでとうございます。
功する。バランス取らなきゃな。始めようか。命がけの勝負。こっからは俺のターン。取り戻すやつと現状を維持するやつ。正義のヒーローはどっちだ？クライマックスステージ継続。やるじゃねえか。クライマックスステージ継続。ようヒーロー、俺とお前は同じだ。日本のバランスを取り戻すやつと現状を維持するやつ。正義のヒーローはどっちだ？やるじゃねえか。クライマックスステージ継続。世界一のハッカー、この僕にお任せあれ。よし、そうだ。あれ、なんだこれ。力を貸して。失うことで得られるものもあるって。里は謎だらけです。さきながあの時ああしなかったら私たち出会えなかったよ。大切な場所なんでしょ。楽しいよ。さきなといればさ、私は君と会えて嬉しい。私はいつもやりたいこと最優先で。
リコルスの検疫期間だけ生きればいい。そういうことなら引き受けよう。だがこれだけは約束してくれ。彼女を最強の殺し屋として育ててくれ。嘘だって、自分は人を助ける救世主だって言うさ。じゃあどうして。お前の中でどんどん大きくなる真珠に対しての憧れはいつ終わるかわからない命を支える力となっている。言った方がよかったのか。先生、言えばよかったのか。教えてくれ、千里。先生とヨシさんへの感謝は今の話を聞いても全然変わんない。二人とも私のお父さんだよ。逃げ打ちしてください。準備はいいですか？千里のところに行きます。千里のピンチに駆けつけろ。私が千里を助ける。やるな。やったぜ。行動選択して。カラーを選択して。行きます。行くよ。任せてください。ダイレクトアタック突入。残り100。右を狙ってください。3、2、1、1。
よ。コングラチュレーションズ。右を狙ってください。リコリコボーナス750。ダイレクトアタック継続。どこだ。これか。あとは任せたぞ。任せろ。僕のターンだ。する。あちゃー。いくわよ。1